はい、シーズニングした鉄板になります。こんな感じの鉄板を、今日は外で以前作ったこのバーベキューコンロを仕込める、バーベキューテーブルで、こちらの方今日は、上の方にセットして、こちらでカセットコンロのこのボンベの部分が熱くならないように、ここの上に鉄板がかからないようにして、こちらがちょっとバランス悪いのでブロックを高さ調整して引いてます。これでだいたい水平になっていると思います。こちらの方で、お肉を焼いて、それでこちらの、あんまり熱くない方に逃げてみたいな形で使っていきたいと思います。それではこちらを、このように点火して使っていきたいと思います。はい、熱くなってもここはボンベのところは熱くならないようになっているので、今日焼くのは先ほど畑で取ってきた、ニンニク、玉ねぎ、それとこちらステーキ、こちらのステーキを焼いていきたいと思います。ついでにちょっと、鶏の皮も焼いてみたいと思います。はい、それでは先にこのサーロインステーキから焼いていきたいと思います。こちらのお肉に塩コショウをして鉄板に置いていきたいと思います。塩コショウした面をそうなこれいい匂い、お肉の匂いが。はい、それでは焼けたのでちょっとこちらの方でお肉落ち着けたいと思います。ちょっと肉汁が落ち着くまでこちらの方に置いて、こちらは熱くないので、はい、こちらの方では次にちょっとニンニクの芽を焼いてみたいと思います。はい、ステーキちょっと切ってみたいと思います。こんな感じで。ちょっと先に一口食べてみたいと思います。いただきます。うん。塩コショウしかしてないですけどめちゃめちゃ美味しいです。それではこちらの銀色のやつ、
違う。金色のやつ。ちょっと違う。はい、金色のやつ。あ、わが多かったかな。6対4ぐらいかな。はい、いただきます。美味しい。カメラマンの長女も食べたいというので切ってみたいと思います。熱い？大丈夫。絶対嘘。大丈夫やった。赤いやん。熱々が美味しいんや。どう？美味しい。いけるね。残りのお肉も焼いていこうか。とりあえずニンニクの芽焼き終わったらまたお肉焼きたいと思います。はい、次この鶏の皮を焼いてみたいと思います。伸ばしながら。はい、鶏の皮もだいぶパリカリになってきました。はい、この辺で油出るので、その周りに玉ねぎを置いたりして油吸わってパンパン跳ねてますが、こんな感じで焼いていきます。鶏の皮も焼けたので食べてみたいと思います。結構カリカリになって塩コショウしかしてないですけど美味しいです。はい、これでお酒また飲みたいと思います。はい、それではこちら刻みニンニクを使ってガーリックライス作っていきたいと思います。油をひいて、そこにニンニクあらかた火が通ったのでこちらに入れて、ここにご飯をはい、この真ん中に少し油をひいて卵を入れていきたいと思います。ここへこちらお醤油をだし醤油にしてすごいいい香り。
醤油の焦げた香りが。はい、ちょっとだけ食べてみたいと思います。こちらいただきます。ニンニクよく効いて美味しい。はい、みんなも食べてどうぞ。家庭菜園 DIY 料理動画をアップしていきます。チャンネル登録よろしくお願いします。